確かな一撃。そして俺を倒すためにここまで高めたその熱さ。答えねばなるまい。これほどまでに試練が高ぶるとは。この圧力、我々まで押しつぶされてしまいます。構わぬ。何がどうなろうと勝てばいい。避けることも止めることもかなわぬ絶対的な力で確実に仕留めるのだ。やれ試練、孫悟空を倒せ。これで終わりだ。コク、またまたすごくなった。スーパースーパースーパーすごくなった。確かにこれは大変にスーパーなことですね。はい、悟空はとうとうたどり着いたのだな。はい。まったく本当になんてやつだ。あの姿、あの輝き、あれこそが完全なる身勝手の悟空。